僕の食後のルーティン。おもちゃ箱から今日の相棒を探すよ。今日はこれ。お気に入りのおもちゃを加えて、リビングをパトロールするよ。パトロールが終わったら、おもちゃをベッドにコレクションするんだ。任務完了。今日も楽しい一日だったな。